こんにちは。ナビゲーターの東條朝香です。護衛艦いずもが改修工事中の中 F-35B 戦闘機のクロスデッキ運用をまずは、いずもは行う。岩国基地に F-35B 戦闘機の追加配備が決まったところだ。日本もクロスデッキでの運用だが、先に英国がクロスデッキの運用をクイーンエリザベス空母で行う。今 F-35B 戦闘機の艦載が完了したばかりだ。では、クイーンエリザベス空母での F-35B 戦闘機の運用を詳しく見ていきましょう。2020年9月22日、イギリス海軍の航空母艦クイーンエリザベスにアメリカ海兵隊所属の F-35B ライトニング2戦闘機6機が着艦し、イギリス空軍の同機を含む14機の艦載機化を実現した。航空母艦クイーンエリザベスはこれによって F-35B ライトニングに戦闘機を予定された搭載機数を確保することになり、母港であるポーツマス港を後にして北海方面に向かった。今回この航空母艦クイーンエリザベスの動きが注目されているのは、イギリスアメリカ両国の F-35B ライトニング2戦闘機が同じ艦を母艦とするクロスデッキ運用を開始したためだ。クイーンエリザベスにはイギリス空軍第617中隊ラムバスターズ所属の8機とアメリカ海兵隊第3海兵航空団所属の VMFA-211 の6機の計14機の F-35B ライトニング2戦闘機が収容された。この他にもクイーンエリザベスにはイギリス海軍所属の対潜戦哨戒用ヘリコプターマーリン HM-1 が8機搭載され、2017年の収益から3年を経てようやく艦用に見合った艦載機を揃えたといえる。クイーンエリザベスは NATO 加盟国の合同軍事演習ジョイントウォリアー2020に参加するべく出航したが、多6隻の駆逐艦やフリゲート艦を随伴させ、ようやく本格的な空母打撃群となった。ただし、アメリカの大型原子力航空母艦の空母打撃群とは異なり、艦首にスキージャンプ方式の発艦システムを採用している。クイーンエリザベスでは、固定翼の早期警戒機の運用はできない。このため、先のマーリン HM-1 などが哨戒任務を担うことが想定されるが、固定翼、機ほどの広範囲な索敵、機能は期待できず、行動範囲が制限されてしまうことは、致し方のない部分かもしれない。それでも、イギリスが本格的な空母打撃群を運用するのは実に30年以上ぶりのことであり、ヨーロッパではこれまで唯一の存在だった。フランスの航空母艦シャルル・ド・ゴールを補うのことが期待される。イギリスが空母打撃群をしばらくの間運用していなかったのは、かつての艦載機垂直離着陸型の艦上戦闘機シーハリアーが2006年までにすべて退役したためでもあり、有効な艦載機がなかったこともある。このため、ロッキード・マーチン社の F-35B ライトニング2戦闘機の登場と、
調達がクイーン・エリザベスを航空母艦たらしめたとも言えるもので、同期の存在なくしては実現し得なかったと言えよう。ただ、もともとはクイーン・エリザベスは F-35 ライトニング2戦闘機のカタパルト仕様の C 型を艦載機とする予定で建造が進められており、そちらの開発の遅れから B 型に落ち着いた経緯もある。何にせよ、イギリスの空母打撃群を復活させることになった。クイーン・エリザベスではあるが、同国の深刻な軍事予算の不足は、自前で、すべての艦載機を賄うとこは、困難でここからアメリカとの、協調が生まれた。そうして、イギリスとアメリカの利害関係の一致が、クロスデッキ運用という形で結実し、アメリカ側は自国の強襲揚陸艦だけでなく、新たな F-35B ライトニング2戦闘機の運用母艦を手に入れた状態だ。アメリカ海兵隊にとっても、自国の強襲揚陸艦にはスキージャンプ方式の発艦システムは採用されていないことから、クイーン・エリザベスからの発艦は貴重なノウハウとして今後に生かされるのだろう。逆にイギリス側は F-35B ライトニング2戦闘機の運用自体が初となるため、すでにこれを導入済みであったアメリカ海兵隊の飛行技術を自国の搭乗員たちに学ばせることができ、双方に利点のある運用と考えられる。これは護衛艦いずも、加賀を改修して航空母艦化を目指す日本の海上自衛隊や航空自衛隊にも貴重な情報となることが予想され、日本とアメリカとのジョイントも視野に入る可能性も高い。最終的な決定はまだこれからだが、合同軍事演習ジョイントウォリアー2020への参加を皮切りに複数の演習に参加するとみられるクイーン・エリザベスは、2021年の極東方面への派遣が濃厚だ。クイーン・エリザベスの2番艦にあたるプリンス・オブ・ウェールズも、2019年末にはすでに就役しているが、こちらには、まだアメリカとのクロスデッキ運用についての計画は報じられていない。しかし、これもクイーン・エリザベスでの運用結果次第ではないかと思われ、いずれそうしたニュースが報じられることになる可能性も高いのではないだろうか。もし仮にクイーン・エリザベスの極東派遣が正式決定した場合には、残る2番艦のプリンス・オブ・ウェールズはヨーロッパに泊まることになるのだろうが、そこまで対ロシアに必要かとの疑問もある。日本が護衛艦いずも、加賀を航空母艦として運用する場合、現状より対潜哨戒戦力が減少することが予期されるため、プリンス・オブ・ウェールズで日英のクロスデッキ運用の可能性にも期待したい。